エバクーゼンがさ、アタランタに負けちゃったじゃん。どうしたんだろうなと思って。それの話を今日するよね。レバークーゼンが悪いっていうより、アタランタがさ、アタランタってこれセリエ A で何位なの？アタランタ優勝してないとおかしなぐらいなサッカーになってなかった。アタランタこれ逆に5位？セリエレベル高っ っていうか、アタランタさ、他の日どうしてんの？あれやってたら優勝するでしょ。普段アタランタ見てる、リーグ戦見てる人の気持ちというか、見解知りたいわ。ワイスカウトが、なんか、僕お金が、クレジットのなんか期限切れてたみたいで、アタランタのね、リーグ戦見れなかったんですよ。だから残ってる EL のやつが見てきたけど、あれ一回きりの戦術らしい。いや、あれね、普段俺言ってるさ、これやった方がいいっていうのを、でもこの言い方だと良くないか。でもまあ、でもこの配信見てる人はわかるけど、もう僕ずっと言ってる、プレス、行く行かない選手に決めさせんなっていう。もう目線揃えて、基本、もう手話部のドキュメントでも実際やってるから許して。全部行けって言うじゃん、俺。もう、行くな以外全部行けだからって。これ何がいいって言うと、普通のチームって、何もしない状態から、プレス、行く、行かないの、このレバーが、ニュートラルからの、オンと、もうニュートラルからの、プレスとリトリートがあるのよ。この3段階なの、1、2、3で。それがさ、今回のアタランタ、行く、あとは行かないの。2段階ね。これが大事なの。なんでかっていうと、このどっちにするって時間が目線揃わなくて、結果、プレス行ってる人とリトリートしてる人のこの間のところでチャンス作られるのよ。でも、今回のアタランタ、全員で行くのよ。だから、まあ、ミラーゲームみたいになってんだけど、343として。まあ、その時間によってはね、その3トップがこうトップしたみたいになるけど、基本、5バックベースの3バックになって、ウィングバック出てってみたいな感じじゃん。オールコントコートマンツーマンって言われたけど。で、あれ、オールコートマンツーマンって言ってる人は間違ってないんだけど、そこ以上のところ語らないと本当の凄さがもっと伝わらないんだよね。なんでかというと、まず一発目みんなでバーって行くじゃん。で、それかわされた後なのよ。すごいのが。ここ大事だから、ね、ここ語るよ。この、アタランタさ、レバークーゼンがビルドアップの時にこの赤レバークーゼンで、アタランタがここに3トップマークつくじゃん。で、レバークーゼンもうまいのよ。だって、このマンマークに対して、ルックマンとかかわしたこの右のインカピアだっけ、なんかブワーって運んだりとか、人でかわしたり、この間にさ、レバークーゼンこれポイント立つから、ちゃんと。ここに降りてきて当てて落としてみたいなかわすじゃん。なんだけど、これ、この時に全部行くでしょ。全部行って、で、まあ、ボールデナソノはちょっと中間ぐらいで見るけど、でもほぼオールコートマンツーマンみたいな。この飛ばした後よ。これがすごくて、このマンマークなんだけど、飛ばした後の、この戻りがすげえ早い。これがアタランタとレバークーゼンの一番大きなさ。なんならこれ、もう一回見れる人見てほしいんだけど、前にバーって行くじゃん。蹴りそうな時にもうみんな後ろ向きになってんの。後ろ向きというか、半身で、すぐ、ここから行く、蹴りそうの時に、もうちょっとね、後ろに体をこう、重心やって、これに対してのプレスバックすぐ行けるようにしてんの。これが、レバークーゼン側だと、このアタランタの方が飛ばすから、飛ばした時のこのボランチとか、前の戻りが遅くて結構空いてんのよね。ここが一番のさ、だから、オールコートマンツーマンもそうやんだけど、これってさ、どのチームも結構今、珍しくないのよ。オールコートマンツーマンって。キーパーから繋ぐ時に全部はめにくくて。ただ、ここ行った後の、飛ばされた後にここ全部速攻戻るっていう。これはなかなかね、で、これを毎節やってたら、そりゃ強いよっていう。そう、めっちゃしんどい。これ大変なんだよ、これ。レバークーゼン相手に、オールコートマンツーマンからの狂気のプレスバック。いや、そりゃ強い。だからこれが、もう、このマンツーマンを、これ一旦この間で見て、どうするどうするみたいになるじゃん。だからレバークーゼンは、この前プレが、もうずっと来るわけじゃないから、レバークーゼンすごいのはさ、この迂回経路作って、こっちも行けるし、それを来た時に、こうやってこうやってとかさ、間を使えるじゃん。これが、みんなで一斉にこう来るから、簡単には使えないのよ。それも俺もいつも言うさ、後ろに相手入れんなと。後ろ入れるから、この青が守備ね。後ろに相手入れるから、この横でパスを通されるわけよ。リバプールとかなんじゃん。これ、後ろからついてたら、ボールの移動中にドンっていけるから、簡単にパスつなげないと。これをアタランタやってるから、全員がロックしてんのよ。それもいいの。で、このロックしてる状態って何がいいって分かるよね。この前から行ってて、後ろから行くじゃん。だから、このパス蹴れるから飛ばすじゃん。背中に入れてないから、プレスバックが早いんだよ。相手を後ろから見てると後ろに行きやすいじゃん。前、背中に入れてると後ろ行くときは、飛ばしたときに相手の方が高い位置を奪えるから。これすごくない？これ絶対やった方がいい。だって、俺がずっとやってんだもん。絶対この方がいいからって言って。で、それをなんでプロやってくんないんだろうなみたいながやってたから、で、なんでこれやっててっていう、それ今回だけっていう。マジ口だけじゃないから、手話も見て。なんで今回のアタランタいいなって思った人は手話も見てほしい。で、もう一つ、レバークーゼン側で言うと、レバークーゼンも全然悪くない。いつものやり方やってんだけど、一つはその、このプレスが速くて、飛ばした後のプレスバックも速いから、いつもよりレイオフがずれんのよ。この後ろから捕まえてきてもさ、ここで
かわしました、それによってズレ生まれます、その時に当てて落とすみたいにやるとつながるじゃん。でもこれがプレスの強度高くてプレスバックもあるからレイオフがいつもよりズレんのとか、ワンタッチのパスとかが、だからそれがまずカウンターの起点になるでしょ。でもう一つがこれ、繋げない時に飛ばす時にレバークーゼンはここだけディテールわかんないんだけど、サイドに飛ばしたりとかしないで、多分ね人狙ってんのよ。後半もボリネス入れたのもそういう理由だと思うし、この起点を前に作ってそこから落とすみたいな、それがサイドだと相手に弾かれた場合もマイボールになりやすいじゃん。だからこれうちはこれでやってんだけど、レバークーゼンって当てた時に落とすの上手かったり、ここでキープできるビルツがいるから結構中央に蹴るんだよね。でこの中央に蹴った時に収めて得点とか収めてチャンスっていうのが準決勝とかローマ戦とか見るとあるんだけど、これを収めらんなくてそっからルックマンのあれやられたでしょ。だからこれってやっぱ人ベースで、ここの人が競り勝つの前提、ここの人が競り勝ったボールをキープできるの前提だから、そこをかっさらわれると、ここで相手ボールになった場合はゴールまで遠かったり、選択肢もこっちしかないんだけど、ここだと相手ボールになった瞬間に選択肢広がってゴールに近いのよ。だからカウンターむっちゃ食らうっていう。なんでロングボールのディテールもこだわんなきゃいけないし、シャビアロスこだわってたとしてもちょっと人を信じすぎたっていうのがあるね。それが大事で、あとは5バック同士だからさ、撤退守備になった時にさ、相手が4バックだと青側がね、相手チームでレバークーゼンサイドからクロス入るときに大外が余ってんのよ。これが相手5バックだとウィングバックで5トップみたいになるから大外から入ってこれない。だから配置は変わってんだけど、ルックマンの最初のゴールとか背中取ったところからロック外してグーって入ってくるじゃん。あれが4バックのチームで配置整ってないと、あそこに人がいないから決めらんなかったりするんだよね。なんで最終的にはルックマンの質ってなんだけど、ルックマンの質のドリブル突破のとこだったり、これを活かしたのは5バックと5トップのところの、なんていうのかな、4バックだといいチームしか出せない、あの可変したファイブトップとかなるチームしか出せない優位性をアタランタが出してるっていうのと、オールコートマンツマンじゃなくて狂気のプレスバックあるから、それをちゃんと相手を背中に入れないマンマークをできてる。こう背中に入れんのがね、悪なんですよ、サッカー界の。背中に入れんの基本いらないんだよね。なんか背中に入れてぼかしながら守備するっていうのは、運動量をセーブして攻撃したい人が、なんかだからゾーンプレスのプレス抜かしてゾーンの方が楽できるっていうので浸透した守備なだけで、実際はね、組織として勝つんなら背中に相手を入れない方がいいんだよね。レバークーゼンのパスワークの質を落とさせるマイプレと、蹴っ飛ばしたレバークーゼンがそこをね、裏使ったり蹴ってくることができるチームだから、それに対してのプレスバックして、レバークーゼンよりも無理して繋がないでレバークーゼンボールを多くして、今言った形からカウンターを作った。でレバークーゼン側の、まあ、落ち度としては、落ち度って言ってもそれまではそれで成功したからあれだけど、やっぱり中央にロングボールを蹴ることの危なさ、アジアカップでも鈴木ザヨンがそれやって、ザヨンが悪いわけじゃないけど、そのチームとしてロングボールをどこに蹴るっていう目線がないと失点するから、目線がないっていうか、そこの統一感がないと、そうだから繋げるからこそそっちにはねいけなかったって感じ。あ、全然レバークーゼンここに頼って、だレバークーゼンもこう生かしてんのよ。ちゃんと迂回経路作って前当てたところからビルツライン感失わないし、すごいいいパスも出せるしさ、みんなミドルシュートとかもいいの持ってるじゃん。だから早い時間帯に1点返してたりしたら全然レバークーゼン違うと思いますよ。レバークーゼンのその組織の上に成り立ったこの個の質っていうのを、他のチームが 80% から 100% ぐらい毎回出させてるとしたら、それを 50% 以下に落とすぐらい走ったっていう。でその走り方とか守備の仕方がすごい理にかなってる。でも理にかなってることやるには運動量が必要なのよ。それを今回のアタランタはちゃんと持っていたっていう話ですね。いや昨日のアタランタ、昨日のアタランタだったら CL も決勝勝ちますよ。昨日のアタランタだったらね。ただ昨日のアタランタはあんま出ないでしょ、セリエで。毎試合やらせて、それこそ選手のモチベーションってさ、ペップも年間8試合だけ走らすみたいな。だからそれはビッグマッチと CL のベスト4以降とかの、バイエルンの時の本に書いてあったの。私、レオザフットボールが監督を務めるシュアーボ東京では、毎週水曜、金曜、19時間の練習でセレクションを開催しております。場所は都内近郊。シュアーボ東京で25万人以上に見られながら、報酬をもらって本気でサッカーしませんか？多くの関係者が見るチャンネルですし、シュアボから J リーガー輩出を目指す僕らとしては、ステップアップも大歓迎です。概要欄の URL からのご応募、お待ちしております。